はい、こんにちは、ショウタです。今日もね、シーズン5のポケモンシングルランクマッチの後付け実況やっていきます。よろしくお願いします。で、前の動画の2試合目で飛びキッスにボコボコにされてしまって、自分が1200位ぐらいで、対戦相手が2100位ぐらいなんで、ちょっとこの試合ともう1試合勝って多分3桁かなっていう、この試合勝てば次で3桁チャレかなっていうところからです。で、対戦相手のコーチなんですけど、ちょっと下から行きましょうか。ミトムに、ドヒドイデとピクシー、サザンドラもドヒドイデとピクシー、ヒヒダルマにドヒドイデとアーマーが、まあなんかとアーマーが、で、トゲキッスに対してドヒドイデとピクシー、ミミッキに対してはまあなるべくクレベース、最悪アーマーが、で、ドラパルトに対してはまあドヒドイデ、アーマーがピクシー全部いれば、どれかでは絶対見れるかなっていうところですね。じゃあ、対戦していきます。これ、今、後付けで声取ってるんですけど、なんか、これ実は2回目で、そう、1回目、録画ボタン押したんですけど、なんか、2回押しちゃってて、その、録画しないまま喋ってて、まあ、この試合、まあ、トータルで20分ぐらいになってるんですけど、20分分、一人で何もなく喋ってたっていう、ちょっと悲しい、今気持ちで撮ってるんですね。で、ヒヒダルマ、ドヒドイデの初手の対面なんですけど、基本的にゴリム中型もう前提で絶対動いてて、まずトーチカで技を確認して、地震だった場合はアーマーガーに引く、その他の技だった場合は毒々が押せるっていう形になってます。相手こう時々トンボ返りで入ってくる人いるんですけど、毒が入る上に次の相手の裏に熱湯か毒々を打ててすごい美味しい場面になるんで、まあ、これぐらいの順位の人はね、絶対そういうことしてこないんですけど、時々そういうラッキーなことがあるなっていう話です。で、ここ、地震をすかせたんで、まあ、次、ヒヒダルマ絶対引かなきゃいけない場面で、なるべく相手の裏に通る技をしたいなっていうところで、本当だったら全員に一応通るアイアンヘッドを押すべきなんですけど、まあ、アイヘヨミで何出てくるかなっていうところで、一回、とりあえずなんか甘えてボディープレス打ちましたね。で、ヒヒダルマは、こだわりハチマキとこだわりスカーフどっちも型があるんですけど、まあ、受け構築に出てくるのは基本的にはハチマキって毎回僕は前提で動いてます。なんかハチマキ前提で動いてやばくなることってあんまなくて、まあ、そのドラパルトのタスキが削れた場合に一貫ができた時ぐらいで、その受け回すっていうことだけで言えば、ハチマキ前提で動いてスカーフだった場合にそのこっちのポケモン全員遅いんで別に差異がないんですよね。で、逆にスカーフ前提で動いてドヒドイデが例えば地震耐えないとかがあるととんでもないことになるんで、ハチマキ前提で動くようにしてます。で、この大文字よけはまあ別にそんな関係なくて、なんでかっていうと、もともとダメージ入んない上に再生力と黒いヘドロ分で回復するんで、あんまどっちでもいいかなっていうところだからですね。で、相手ここヒダルマに引いてきました。で、今の時点であのドラパルトの方がまあ未だにちょっとはっきりしない、2つ候補があって、物理のそのタスキとか命の玉プラスその両刀にしてて大文字持ってるっていう、そのアーマーガードがナットレーしばけるようにしてるっていうタイプと、メガネ、こだわりメガネか何かの特殊型かなっていうところで、ただまあいずれにせよ一回今のところはドクドクでいいかなっていう感じでドクドクをしました。で、ヒーダルマにこれで毒が入って、で、地震を投資から確認してから、裏に引くと。だから、ヒヒダルマ、時々その、積み技をね、持ってる、なんか、ダルマモードに、みたいになる変なやつがいるんですけど、あれはもうちょっと、答え数もいないんで、いない上になんかあんま、そっち考えて、ボリューム中に負けるのがバカらしすぎるんで、考えないことにしてます。で、今の場面は、まあ、相手が釣ってきたと。1サイクル目で、こっちが、投資から技見てからアーマガに引くって行動してるんで、相手は、ドラパルトに引いてくると、まあ、ただそれを読んでじゃあこっちが行動する必要があるかっていうと、なんか試合の場面によってはほぼほぼ相手それ読んで釣り交換してくるだろうなっていう場面があるんですけど、無理にそれに合わせに行く必要がなくて、それが例えば仮に相手がそれをしてなかった場合に即負けにつながるっていうのが一つと、もう一つなんかそういう無茶な行動しなくても勝てるようにその構築を用意してるんで、そういう行動はなるべくこっちが負けそうってか、もう負けが確定してるような場面以外はやるべきじゃないですね。ワンチャン掴みに行きたい時以外は。で、今のタイミングが今度、お互いなんか、こっちの交代とうまく噛み合った感じなんですよね。僕は、
トゲキシスに対してはドヒドイデで対面させてから毒毒入れてからピクシーに行きたいんですけど、相手はこの3体を2体の並びをトゲキシスの一環で崩したいと思ってて、こういう行動を取ってきてますね。でトゲキシスがまあ基本的には天の恵みの方が多いと思うんですけど、時々強運ピントレンズがいて、それがやばいなっていう。ただまあ毒毒入れれたんで、基本的にはドヒドイデとピクシーの守るとトーチかでぐるぐるして粘れるんじゃないかなっていうところですね。でここ相手結構上手くて、強気に悪巧み2回押してきて、でもこれ何の意味があるのかな、裏が何でも崩しきれるみたいな感じなんですかね。ただまあこっちはもうピクシーに下げるっていう当初の想定してた処理ルートを取るだけなんで、ここはピクシーに下げていきます。で相手はダイマックスで、まあダイジェットですかね。2回ワルダクミ積んでるんで、アーマーガーにダイジェット還元なんですけど、普通に多分飛ぶか致命傷ぐらいかのダメージにはなるかなっていう感じです。でトゲキスが打ってくると、でまあこれ急所に当たってるんですけど、これがちょっと結構やばくて、何がやばいかっていうと、急所って別に普通のポケモンでも当てることが時々あるわけじゃないですか。でこのまあこの急所で強運ピントレンズなのかなっていうふうに考えてはいたんですけど、そうだと断定ができなくて、なんかこう例えばドラパルドとかって技2つぐらい見たり、なんかこう行動をいくつか見れば多少多分この方で残りの技これなんじゃないかなみたいなのがわかると思うんですけど、トゲキス本当にこの時点でまあどっちか確定しないっていうやばいですよね。で相手ダイマックスここ切ってて、でこっちは特に相手の裏のポケモンにダイマックス切らないと処理できないみたいなものがなくて、トゲキスだけなんで、ここはもうとにかくこっちもダイマックスを切ってダイボールをしてます。で相手はダイジェットと、でこれで2ターン経過して、次が相手のダイマックスの最後のターンですね。でここまあ、相手の方がまだ分かんなかったんで、この試合ではそろそろ来るかな、うん、僕はダイフェアリーをしてるんですけど、強運ピントレンズ前提ならワンチャン耐える読みでもう一回ダイボールっていう手も、今になって後付けでこれ動画撮ってるとワンチャンそれもあったんじゃないかなって思ってて、どうなんだろう。ただでも急所じゃなかったらおそらくピクシー耐えてるんで、っていうところですよね。だからその一発目の急所が強運ピントレンズじゃなくてたまたま当たってた場合には、まあさっきのダイフェアリを打ってる方がこっち的には美味しいんで、微妙なところですよね。でこっちはこれアーマーガーから入ってるの多分結構弱くて、ダメ系をねちゃんとするべきなんですけど、ただでも急所だったら結局ドヘイでも飛んでるんで、もうこれもう負けかなと思って、ここでワンチャン火炎放射打ってくれて、こっちがドヒドイデに引いてそれを受けてみたいなのを願望プレイングでこうやってました。で、まあ、相手はヤスラを打ってると。で、まあ、さっきの2連急所考えるにほぼ強運ピントレンズなんですけど、高急所当たんなくてドヒドイデ耐えてくれたんで、急所当たったら絶対落ちてるんですけど耐えてくれたんで、すごい、いやーこれはでかいなって思って、ここはまあトーチカでトゲキスの処理をしに行くと。でこういうところで相手が引いてくる場面もあるんですけど、まあ、変にそれを読んでなんか再生とか押す必要もなくて、なんでかっていうとそれしなかった場合に負ける上に、まあ、それをじゃあそのなんて言うんだろう、その読みが外れてこうやってだるまに引かれてしまっても、相手の裏のポケモンに対してこっちの処理ルートは確実なんで、それがなんか受けサイクルの僕が好きだなって思うところの理由の一つですね。でこのドヒドイデの努力値の調整が、ヒットポイントが振り切りで B が92の D が164だったかなまで振ってて、どういう調整意図があるかっていうと、ハチマキじゃないヒヒダルマの特化地震確定台プラスメガネの特化ロトムの10万ボルト台で、まあその物理と特殊両方にまあそこそこ振ってあるって特殊のがちょっと熱いっていう感じなんで、このヒヒダルマが、まあ、最悪なんか最後の場面で
ドヒドリルとヒットポイント満タンのドヒドリルと1対1になって相手がスカーフならまあ勝てる時があるとかっていう感じですね。まあ基本的には鉢巻き前提で考えるんですけど、最後に無理な場面でああ無理だってならずにワンチャンが掴めたりまああんまね、なんかそうならないように立ち回るべきなんですけど、でここら辺は統治下で見て裏に引くっていう動きを徹底してやってます。でここが相手がまあ、引きだるまで突っ込んできてもドラパルトに引いててもトゲキッスに引いてても全員にダメージが入るアイアンヘッドをしてます。で相手はここトゲキッスはもう捨ててきましたね。まあ、この HP で毒々入ってるんで本当に動けても1ターンか2ターンでドヒドイでの統治下考えると、まあ、実質動けないようなもんなんで、ここは切りに来たっていうところだと思います。で相手はこれ切ってドラパルトが出てくると。でこのドラパルトがこだわりメガネを持っていて10万ボルトをここで押してくるとドヒドイでの HP が結構削れてるんでもう受けが困難なんですよね。臆病とかだとこだわりメガネの10万ボルトを一応2体するのかなっていう残飯込みでまあなんかそこそこ耐えそうな雰囲気のあれなんですけど、その場合はもうどっちみち勝ち筋がないんで、そうじゃない場合にかけてここはドヒドイデに引いてます。でまあそのなんて言うんだろう、ここも相手ドラゴンアロー打ってきてるんですけど、それを読んでアーマーガーで突っ張る必要なくて、なんでかっていうとドラパルトの技がまず大文字があった時点でおそらくこだわりハチマキはないだろうっていうところで、そうじゃない場合ドヒドイデがまあまあ頑張れるんですよね。物理方面の耐久少し削ってるんですけど、それでもドラパルトに対しては積み技がなければ受けがある程度成立するんで、まあいけるかなっていう。で、この大文字とドラゴンアローを見て、おそらく竜の舞はないかなっていう。大文字、ドラゴンアロー、ゴーストダイブ、アット1みたいな、トンボ帰りか、鋼の翼か、冬打ちか、みたいな、そんな感じですね。で、HP だと、次に対するか怪しかったんで、ここを読まれて文字をされるとやばいんですけど、アーマー側に引いて、再生力の分を確保すると。一発なら耐えるのかな？メガネじゃないや、一応弾じゃなければ、文字ワンチャン耐えないかなっていうところと、ヒヒダルマの一貫さえ作られなければいいだけなんで、まあ、アーマーがヒットモイント別に1でも残ってくれれば別にいいんですよね。で、ここはドヒドイデにまた戻していきます。で、まあ、この文字よけもほとんど関係ないです。ドヒドイデの特殊耐久が厚い方で黒いヘドロ持ってるんで、まあそんなにさほど影響は出ないかなっていう感じですね。で、ここはもう身代わりとかもないっていうのがおそらくそうだろうって思ってるんで、毒毒を押してきます。結構その、トゲキッスに対してだいぶ怪しい部分がね、序盤あったんですけど、こう後半とか、あと、相手の戦術次第では、なんかこう変にひるみを5連で引いたり4連で引いたりしなければっていう、まあ、条件はあるんですけど、その相手の行動すべてに対して交代でなんとか対応が効いていくっていう、だその技の選択次第で絶対に負けないみたいな、その技の選択のせいで負けることはないみたいなところが受けサイクルの強いところの一つかなと思ってます。ここもヒヒダルマ読んで、じゃあ例えばネットを押そうとかっていうことを別にしなくてよくて、ドクドクって引いたらまに対しては統治化をして裏に引くっていう処理ルートがもう明確なんで、でここでじゃあフレドラとかツララバリとか押してくれば別にドヒドイで突っ込んでも問題ないんで、まあ、だいぶ楽っすね。で引いたらまが、まあ、何を押してくるかっていうところで、まあ逆にでもさっきのそのトゲキッスの場面がめちゃくちゃきつかったのをダイマックスプラス統治下とかでうまくしのげてっていう、そこさえなんか過ぎ去ればあとはもうこの試合だともうだいぶ負ける要素がなくなってきてますね。なんかドラパルトが変にやばい技持ってたりとか、なんか想定外のやばい方で変な技持ってるみたいなことがなければまあ勝ちですね。でこうトンボ返り押してきたんで、
相手次も絶対トンボ返り押すかドラパルトに引くかの2つしか行動が取れないんで、ここは次ドクドク押すのがこっちは安定しますね。で結構なんかヒドルマでドヒドイデの技全部に対応できるかなっていう、そのドヒドイデからアーマガに引くのとかも含めてなんか対応できるかなって思ってトンボ返りを押してくるような人が時々いるんですけど、なんかそれは逆にトーチカーでこっち技見てから決めるっていうのを決めてる以上、トーチカーで毒が入る上に次もトンボ返りなんて裏に通る熱湯か毒毒のどっちかを押せるみたいなことがあって、ドヒドイデ側からしたら逆に結構ありがたい行動ですね。この辺の順位の人だと序盤からそうやってくるみたいな絶対いないぐらいではあるんですけど、時々そういう人と当たるとラッキーだなっていう。でこれでドラパルトにも毒が入ってて、もう竜前もない、おそらくないんで、あのトーチカと自己再生で粘っていくっていう感じですね。で相手はもう一回ダルマに戻してくるんですけど、こうもう一回トーチカ押せばいいだけなんで、この辺がなんかリサイクル使ってて一番なんていうんですかね、その構築のなんかいいところだなっていつも思ってます。そのポケモンって素早さで行動順が決まるじゃないですか、お互いの。それが交代は追い打ちとかそういう一部の技を除けば交代が絶対先にされるっていうところで、なんか交代ってめっちゃ強くねっていう。で TOD がなかった頃の、8世代だとシーズン1とか、あと7世代の頃とかもうなんかその PP ガラシみたいのが受け構築同士だと時々あったりしたんですけど、交代ってPP 使わないんで、その無限にできる上に先に使えるっていうところで、なんかすごい便利だなっていう。交代っていう行動強くねっていうね。あのなんか某いたじゃないですか、ポケモンは交代は弱いみたいな、ヒカルさんだっけYouTuber の。あれは嘘ですね。嘘です。交代は強いと思います、僕は。でまあなんかこうこんなこと言ってるうちに、あのダルマは毒のね寿命で死ぬと。でもうドラパルトに対してはもう負けないと思ってるんで、なんか熱湯を、暇な時は熱湯してトーチカ自己再生繰り返してみたいな。で最悪急所とか当たってドヒドイデが妙に削れても、あのアーマーが一回引いてアーマーが捨ててドヒドイデ投げ直して再生力分と黒いヘドロ分で回復できるんで、なんかドヒドイデが不死身なんですよね。死なないポケモンなんですごく重宝してます。で受け構築でなんか大事なのがダメ系を覚えるのはまあ、ある程度感覚的に持っとくみたいなのが必要だと思うんですけど、その事細かに試合中にダメージ計算を絶対にするべきで、ダメージ計算しながらその相手の型の判別だったりとか、あと次じゃあこれもう一回耐えるから自己再生押していいねとかっていうような行動をね取れるんで、それが結構重要かなっていう。で今3分の残りのあれが出たんで TOD でもこっちも2対1で勝ちなんですけど、まあどっちみち、まあ、あんまなんか変わんないかなみたいなところで再生をしたりポチポチしてます。でなんかこの辺からなんか相手のボタンを押す時間がめちゃくちゃ長くなってきてるんで、なんかコンビニでも行ったのかなって思ってましたね。試合中にもいやーっつって、この日が何日だっけ、4月の28日とかなんで、まあ別に最終日とかではないですけど、まあちょっとなんかお腹空いたしご飯でも買いに行こうかなみたいな、コンビニにね、まあ、行くこともあると思うんで、コンビニ行ったかなと思ってましたね。別にでも勝つ分には別にどっちでもいいんで、どっちでもいいかなっていう、まあ、わかんないですよ。本当コンビニ行ってないかもしれないですけど、めちゃくちゃ残り2分を使ってなんかここから逆転の一手をひねり出すしてる最中なのかもしれないですけど、まああんま関係ないです。まあこの辺の時間だともうなんか、いやもう3、4分前ぐらいから、おお、これそろそろ降参もらえるだろうなって思ってたんですけど、まあ、なかなか降参はねもらえないと。ってこうなぜかドラゴンアロー急所2発2連で当たるんですよね。ドラゴンアローってなんか2発当たるじゃないですか。1発目より2発目の方がなんか威力が高いみたいな風
風に体感的になんか思ってる人が結構多くて、ここなんか2発目のダメージやたら伸びるなと思ってたんですけど、なんか仕様とかじゃないらしいんですよ。本当に多分乱数が、あと急所に当たりやすかったりとかっていう、別にそういう仕様は一切なくて、シンプルになんか感覚的になんだけど、なんかみんなそう思ってるんだなっていう、面白いですよね。ドラゴンアローとか、ツララバリとかそういう複数回打つ技は急所に当たりやすいっていうのも強さの一つですよね。なんか物理方面の防御を上げる技とか使ってこう居座る相手とかに積み合いになる場合とかってあるじゃないですか。なんかああいう時にね、一発急所当たって、急所に当たって貫くみたいなのが起こりやすかったり、まあ、ちょっといいなーっていう。ただでも種マシンガンとか命中数がね、まあ、命中率が100あるのはいいことなんですけど、なんかこう当たんない時があるじゃないですか。ロクブラとかそうだったよね、確か。それはね、なんかちょっと、あと種マシンガンとかだと2発で終わっちゃったりして、まあ、身代わりごと貫通できたりする場面があったり、結構いい技ではあるんですけどね。で、相手はゴーストダイブをしてきて、まあ、TOD がちょうど終わるタイミングで、相手もね HP がこの毒でゼロになるという感じで、まあ、これで対戦終わりましたね。じゃあこの明日の動画は3桁チャレからいきます。じゃあおっつ